小さいコミュニティが好きなのかもしれない。あ、それはあるかも。あ、いいねこの川、綺麗だね。東京はこれこうはいかないもんな。これもすごい綺麗。これなんていう川なの、わかる？北上川の支流。わが川。あ、仁君さんありがとうございます。もしかして名古屋の人ですか？ありがとうございます。流れ早い、確かに。ちょっと入ってみてくんない？予測してんだよね。予測してんだよね。これなんか言われる、流れ早いからの、あ、なんか俺に無茶振りしてくんじゃないかがあって。でこれなんだよね、多分ね。予測の程度は予測すらいらない。予測すらいないんだ。もう反射で。反射でいける。手癖で出る。予測はね、大事だね。お、あれはなんだろう。早いな。早っ。あ、新幹線？でものぞみじゃないよね。あ、違う。山彦だ。うん、山彦だ。東北だから。かやぶさか、やぶかやぶさか。秋田新幹線、のぞみはでも JR ののぞみをかけてというか乗せてっていう意味でのぞみになったらしいね。そんな雑学持ってんの？いや、それだけ知ってる。のぞみをかけて、なんか、俺違和感がすごくあって、最初にのぞみっていう名前に。だって光とこだまでさ、早いじゃんどれも、なのにいきなりのぞみっていう速さ関係ない名前になって、こだまってか一応新幹線の名前だから、こだまするっていうじゃん。要するに音じゃん、音速みたいな。そう音速、そう、こだまするっていう意味で、で光、まあ、光の速さ、こだまより光の速いでしょ、わかりやすい。で光の先ってもうないんだけど、のぞみになって、なんでかなってなった時に、のぞみをかけてっていう、のぞみをもそういう意味だったらしい。乗せてって、まあそう、で納得いくというか、だからその速さではもう表せなくなっちゃったから、光って言っちゃったから。旦那さん4つ目の何だと思いますか？新しい新幹線、のぞみの次は、こだま、光、のぞみときて、次の新幹線、新幹線、はい、読み、ナイスライそう、ちゃんと足がもつれて転ぶナイスライ、いいよ。マジで何も浮かばないんだけど、完全に行こう。これさ、どう、あ、でも俺も浮かばない、正直。今やっぱエータ君さ、ぐるぐる回ってんの、頭。エータ君、こだま、光、のぞみ、次は明美面白いな明美、面白いな面白いな、エータ君面白いな。ちゃんと漁ってる方向に行ったよ。嬉しい。いや、一応女のお名前っていうことでしょ、のぞみから明美。うん、そっちで行くんだみたいな。これ勝てだったそっち系のレースを。気づいてくれる人じゃダメだから、あ、そういう感じで書けるのねって。そうだね、2人に書けた。梅ちゃんだけ笑えばいいっていつも言ってたもんね。そう、そういうこと。のぞみちゃん、のぞみちゃんからあけみになったってことだよね。確かにのぞみちゃんに対してなんかあけみ姉さん感あるもんね、ちょっとね。いい、ちょっとやっぱ年上がってる感じするもんな。あ、でも団子さん、一個アドバイスすると、笑わせたい人間を縛るといいかもしれないですね。あ、そうね。この人を笑わせたいっていう気持ちが多分、誰のためにっていうとかですね。そう、繋がる気がする。確かにな。おじいちゃんも少女も両方笑わせようとしても何も出ないもん、ね。まあそりゃそうだね。エータ君すごいな。乗り切った、今乗り切った。あけみ、あけみ結構出ないと思うけどね。出ない出ない。あけみは初期に出たんですけど。あ、そうなんだ。ただ
どういうことって言われたら、その瞬間積むんですよ。一番寒い積み方するから。めっちゃ見つけてありがとう。